響きが気になる方にぜひ使っていただきたいこちらの大きな枕です。この枕は横向きに寝ることがとっても楽なんです。この枕すんごいもちもちしてて、めちゃくちゃ寝心地というか触り心地がいいです。横寝の時に腕の大きい位置って結構悩みがちだと思うんですけども、ここに隙間があるので、ここに腕を入れることで腕を圧迫せずに寝ることができます。枕の両サイドが高くなっているのも特徴。一般的な枕だと狭くなりがちな軌道をしっかりと確保できる設計なので呼吸しやすくなります。